焚き火なんてどうでしょう。揺れる炎を見ていよう。来ないな。三浦さんなんか職質受けてるみたい。来たね。お疲れお疲れです。お疲れ。よし。さあやりますか。行きましょう。開けて設営しちゃおうかな。まずはね、いや無駄なの結構持ってきてんな。大丈夫だな。椅子もあるし、もういいんじゃないですかね。いいんじゃないですかね。いいんじゃないですか。ロマン枠ちゃんと持ってきましたから。スウェーデン、スイスと持ってきましたから、ロマン枠。これ全部声消してから送りなんでしょ。全部声消すんだよこれ。分かってんだよ。消すね。三浦さん消すよね。消すね。声はなしで。なしね。今出したところ全部、はい、もう早送りだね。早送りですね。はい、皆さんこんばんは。おさむさんです。だね。本日は2025年9月の26日、牧野台グリーンパークに来ております。明日がフェニックスライズファンミーティングなんですけど、もうね、来てる方がいらっしゃいますね。埼玉キャンパーのテイ君とお友達。で、我々もですね、三村ザ・ハートゲストさんと赤坂さん、主催の赤坂さん社長なんですけども、今、お風呂に行かれました。お風呂に行って、今日は温泉宿で泊まると。まあ、お家だけはね、確保して。僕はね、なんとなくね、お家でお風呂入ってきたんで、一人でやっていきたいと思います。本日は US パップ膜ですね。三村さん、オーストリアビニールパップ。赤坂さん、なんだタッチアミ。いませんけど。とにかくね、今日はね、しっぽりとやっていきたいと思います。それでは、後ほど。はい、現在時刻は7時、19時22分ですね。とりあえず喉が渇いた。いっぱいやっていきたいと思います。はい、じゃあいつもの酒キャプテンクローでこいつでやっていきたいと思います。なんだろうね。ステージの明かりがあるんでちょっと明るすぎるんで、やはり、他のキャンパーさんいるんでね、声が張ってません。まあいいや。とりあえずやっていきますね。指が痛い。今日はね、静かにやっていきたいと思います。はい、それでは牧野台に、フェニックスライズファンミーティング、明日ですね、明日を成功を祈って乾杯したいと思います。乾杯。キンキンに冷えてやがる。うまい。やべえ、うめえ。来る途中ね、もう三浦さんにコーヒー買ってもらったんだけど飲まないでね、我慢してました。いやー、うまいな。やっぱうまいな。今日はね、本当に何もしない。ほとんど取らないでね。明日が本番なんで、今日はもう全然弾けません。何も弾けません。全く面白くないです。もうね、さっき設営してる時が一番面白かった。もう今はね、急に一人になったで寂しい。いつも一人でやってるだろうって。ギアもね、いつも通りなんですけども、これはね、おさむさん3年半使ってきました。
なんだフェニックスグリル三枚ひどこ3年半酷使した結果ね、ここまで穴開きました。わかりますか？ここわかりますか？ここまで穴開いちゃったんで、どうしようかなと。そしたらね、赤坂さんからプレゼントしてもらいました3枚ひどこの、実験バージョンですね。 0.3 ミリ、すごいバカみたいに厚いやつ。これをね、まあ商品化なってはないやつなんですけどね、それをねいただきましたんで、これをね使っていきたいと思います。まあ3年半持ったんで、次はねこれ7年ぐらい持ちそうな厚さだね。なんとかね、いや、まあこれもねちょっと楽しみです。使ってみたいと思います。もう焚き火もね今日は落ち着いて軽い感じでやっていきたいと思います。そうだね、静かにやっていこうそうだね。それでは後ほど皆さん大変です覚悟はいいですか？こちら、はい、デップ福田さんはい、埼玉キャンパー T さん、お友達のおびとです。おびとさん、よろしくお願いします。来てくれました。よしよしよし。じゃあね、せっかくだから車が来たな。まず乾杯しましょう。はい、お疲れ、乾杯。お疲れです。お疲れです。前夜祭ってことで、まずやっていきましょう。あれ、藤井さん来た。ちょっと待って、やり直しだね。ちょっと待って、開けてないし、ちょうど。よし。先皆さん、ちょっとお待ちください。先に握手されたわ。はい、皆さん、じゅんさん、なつさん、そしてね、ついに来ましたよ。藤井さん、会いたかった。やっと会えた。マジか、すんげえ強え。藤井さん、本当にはるばるありがとう。本当にありがとうございます。九州からですか？長崎から。強っね、強かった。いや、急に、さっき俺一人でね、しょぼんとしてたんだよ。マジか、ついに来てくれた。よし、じゃあ今日からよろしくお願いします。皆さんよろしくお願いします。お願いします。取っといていいの？三沢に着いて出てきた時、いや近づいてくるなと思ったら急にハグされやっと会えたよ。マジでやっと会えたよ。いや、本当にね、会えるんだね。本当にね。すごいよね。いや、来て、1年、待ったよ。まず、一回止めるからね。すごいね。すごいよね。YouTube で聞こえる声がここから今聞こえてる。ああ、そういうもんなのかな。自分の声ってだからね、分かんなかったんだよね。石田さんいいの？もらっちゃっていいの？はい、いいっす。いや、俺ライトつけてないんだよ。ライトつけますか？なんだかせんべい。読めない。九十九島せんべいです。燻製醤油。ありがとうございます。いただきます。いってきます。ありがとうございます。ライトもありがとうございます。ちょっと下で申し訳ないですけども、私もちょっとくだらないものを、飛行機の人にバカみたいに重たいものを買ってきました。多すぎっすよ。いや、確かです。危ない。そこ抜ける？やばい。やっぱ濡れちゃった。ごめん。はい。くだらないものがたくさん入ってるんです。この間もなんかたくさんもらった。大したことです。本当にくだらないものをネタを入れてますんで。これってもしかして？提灯です。八戸の提灯です。次のキャンプで。ぜひ。あと嫌がらせで、日本酒2本と嫌がらせでせんべい汁セットが入ってます。せんべい汁って明日ですよね。出ますんで。これこの間のやつですよね。結構前にやったチョコキュースケと豆キュースケ。ホワイトと豆キュースケ。スーパーで見てスーパーでね、普通に売ってるんですよ。発色センターだと1人2袋しか買えないです。で俺はすげえなと思って買ったら、さっき普通に前田でたくさん売ってたんでがっかりしてこの間のやつじゃないですか。この間のやつです。ぜひ
お家で食べてみてください。せんべい汁にもキットですか、作るやつ。せんべいとタレだけ入ってるやつ。これ嫌がらせで買ってきたんで。あれでしょ、だから具はこの間みたいに。あれでいいです。あれでいいです。あれでいいです。あれでも十分美味しいんで、おさむさんの錬金術がかかってるやつなんで大丈夫です。ありがとうございます。やってみてください。オッケー。覚悟はいいですか？はい、またメンバー変わりましたけども、こちら側行きますよ。ナッツさん、ごめんなさい。まぶしい。藤井さん、ジェンさん。なんかみんなそうさんにね。はい、じゃあ皆さん乾杯しましょう。乾杯。はい、乾杯。はい、よろしくお願いします。よろしくお願いします。お疲れ様です。兄貴入る。忘れてた。兄貴。レジェンド来て。もう一回。もう一回。っていうか、俺も開けてなかったし。ちょっと待ってね。ごめんね。いっつも俺これなんだよね。よし。指が痛い。よし。はい。じゃあ皆さん、やっていきましょう。仕切り直して、乾杯しましょう。乾杯。はい。よし。じゃあ、お願いします。どうもお疲れ様です。お疲れ様です。お疲れです。藤井さん、ありがとうございます。うまい。うまい。パグっちゃっこぼした吹いてる。やばい。バリうま。うま。よし。おさむさんと飲むビールうまいっすね。やっていきましょ待ちに待ったビールっすね。う。マジで。ありがとう。本当にありがとう。いや、嬉しい。はい、現在9時3分ですね。藤新さんから、焼酎いただきました。ろ過せず。相当うまい芋焼酎だそうです。これと、なんだ陸郎おじさんのチーズケーキを2ホールももらっちゃいました。いやー、すみません。いただきます。本当にね。で、今、藤さんね、じゅんさん、なつさん、設営終わりまして。今ずっと僕も見てました。じゃあね、そろそろね、肉でも焼いて、食べていきますかね。やっていきましょう。はい、最初から岩谷さんをセット。岩谷さん、今日も頼むぜ。んで、フェニックスライズさんの、チタン、なんだっけコメットの蓋。こいつをセット。ほんで、どうせばいいかよくわかんねえぞ、今日は。なんかね、富士山にあったからね。あったからねっていうか、いるからね、なんか、不思議な感じだね。よし。じゃあラムでも焼いていきましょう。ついた。あれついたよ。珍しい。さっきつかなかったんだけどな。まあこういうこともあるでしょう。よし。はい、ローソンの足。なんか今日は静かにやってるな、俺。まあいいでしょ。よし、こいつで、よいしょ。ラムを。3枚しか焼けねえよ。うまいか。ね、ガリスパ。大丈夫かな。で、味付けしまして。よし、こんなもんかな。よし。よし、焼けたな。持ってっか。準備でいってます。ラム肉やっちゃってください。いただきます。やっちゃってください。いただきます。行ってきます。あざっす。いや、うまいっす。あ、よかった。いや、
食べれなかったらどうしようかなと思ったけど、ああよかった。バリウマです。奥さん、夏さんから牛すじ煮込みいただきました。いや、いただきましょう。ありがたい。いただきます、いただきます。いってきます。あ、こんにゃくだ、うまっ。こんにゃく大好き。あ、美味しいな。すげえいいやつやぞ。自信ないとか言ってたけど、うめえ。うまっ。奥さん言っていいですか？バリウマです。ダメだ、伝わんねえのかな。いつも通りやっていくよ。なんか増えました。だんだん増えてきた。レジェンド帰ってくね。ありがとうね。はい、現在1時34分です。星空がね、すごいっす。で、皆さん寝ましたね。ゲップが止まらない。皆さん寝まして、テップ福田さんだけが歌の練習をしてるみたいです。大変だな。いや、おさむさんはこれを飲んでから寝ようと思います。それではまた明日。おはようございます。現在5時31分ですね。よく寝た。カラスに起こされましたね。本日の戦果やっていきます。はい、本日の戦果まだ寝てるんでね、みんな静かに言っていきますよ。奥さん静かに。にしろやとにガスと奥のやつ僕じゃないんで12本。全然だな。じゃあ本日はもっと楽しくやっていきたいと思います。それでは後ほど。おお、ふく。ちょあつ。いやー、太陽が出てきてね。今日も晴れるぞこれ。みんな起きたね。よーし、コーヒーでも入れてきますか。熱おー、いい匂い。最高の朝だね。よし。一口食べちゃった朝飯で、コーヒーで、いただきます。おー、うまい。テーブルじゃなくて岩谷さんがメインになっちゃってんな。いかんな。うまい。やっていきましょう。大御所。
お湯沸かすなら沸かせるよ。いつ速攻でできる岩谷さんあるから。はい、三村さん参戦です。盗撮のように撮るっていうね。よしよし。最高ですね。よし。まだ決まらないという。全然整理がつかない。つかないっていう。まず一服しますよ。そうだね。時間あるからゆっくり行こう。時間だけはある。そうそう。誰皆さんがこうやって集まってきましたね。お昨日と全然違いますね。昨日の感じは昨日の感じでやっぱり。うん。ああ、いいね。いいね。あ、三浦さんなんか持ってきてくれたの？私推薦サムさんのコーヒー、ね、サムさんのコーヒーね。ありがとうございます。よく荷物で中に入れてきたね。ありがとうございます。いや、最軽量、お土産も最軽量で。貴重です、貴重です。わざわざ持ってきてくれました。じゃあ、皆さん、俺もあるんだよ。これ、もらってくれる？いつもすみません。いや、チョコキュそれはね、なかなか大したことないんだけど、まず、提灯ですね。嫌がらせです。あれ、今日いける。使っちゃうやつ。使っちゃうやつ。ありがとうございます。初め名物です。はい。まずこれね、嫌がらせみたいなものですね。今片手詰まってるんで後で広げるね。ちょっと広げて。広げていいですか。広げていいですか。八戸。同じですね。これを今日は引き下げていきたい。よしよし。このあれですね。黒霧の横にひょいっと映ってんのかわかんないけど。そしてそしてチョコ安定のチョコキュースケですね。そして豆キュースケ。これうまいね。一人限定2袋だったんですよ。8食で。前板でもうなんぼでも買いました。定価で。定価で。しかもね、これはね、ぜひね飲んでもらいたいと。これも8食センターで買ってきました。取れるか。ちょっとお願いします。これも取りますか。やばい。これ後で使うね。はいはい。隣の奥さんやっちゃってください。結構美味しかった。一回飲んでましたよね。動画の中で。これ意外にね美味しかったんで。いただきます。じゃあ割れないように買ってください。じゃあ嫌がらせのように重いものを持たせるっていう。はい。これを想定して私は一番でかいやつ。ありがとうございます。いい。もらうのを想定する。プレゼントコーナーでした。はい。ありがとうございます。いいですね。なびいてますね。いいですね。そっちになびくなって。こっち。いいですね。前通っちゃいます。いや大丈夫です。かっこいいですね。ありがとうございます。ありがとうございます。いいですね。いいですね。かっこいい。よろしくお願いします。そこの空いてるところ立って大丈夫ですか？誰か来ます？ここはやばいのかな。なんかフェニックスの人貼っていいって言ってたんですけど、群馬会の人来たりすれば邪魔だなと思って。いや大丈夫です。全然大丈夫です。スタッフ OK なら大丈夫。広い大きいテント、フェニックスライズという記載されたよし、いいですね。そちらの方でいつもの感じでやっていきます。そしてですね、そちらで受付済ませましたら抽選券配布しておりますので。入ってきたね。レジェンド。ありがとう。結構入ってきたな。本日参加したお客様よし、やっていくぞ。どうよ。どうよ。神味だろ。どうよ。俺作ったわけじゃねえけど。海だろ。俺嘘つかないから。これはいただきました。ダメですよこれ。神味です。また怒られるな。よし、やっていきましょう。乾杯。出た。側面のパネルにもですね、ちょっとした展示もしてありますので、やべえ、うめえ。
バリうま、冷てえ、うめえ。よろしくお願いします。やば、うまっ、目覚めた。やっていきます。今回爪汚いです。はい、こうちゃん。幹部には幹部には八戸巨人がつきます。嬉しい。限定だから5個だね。赤坂さん、まあうちの群馬会幹部と藤新さんしか持ってないというで伝説の八戸巨人です。初期メンバー。初期メンバーで。解説メンバー。そうそう、解説メンバーだ。初代ですから。よし。じゃあ、ファンミーティング始まりましたね。皆さん、やっていきましょう。はい、乾杯しましょう、乾杯。よし。もう、いや、豪華なメンバーだな、おい。藤さん、いただきます。これはすごいね。メンバーがすごすぎる。やばいな、ごっついって。ジュンさん、メンバーがごっついって最高だな。いや、最高だね、藤さん。マジで。何がいいって天気がいいですよ。よっしゃ。やってください。いやー、マジで。もう立て夏さん来た、夏さん来た、はい、じゃあ第2弾、はい、乾杯。フェニックス最高、イエーイ。あそこうるせえぞっていう。最高じゃないか。だってこんな場所で生ね、こんな状況で生飲めるんじゃないでしょ。うますぎですね。うますぎ、最高。デップさんうるさいです。これで動画撮っとけば。撮ってもいいですか？いいですか？やばい。やべえ。かっけえかも。じゃあ俺もその下でいい。隊長も同じ高さでいいですか？はい。よし。ないね。飲んでんもんな。本当に好きなの。これは素晴らしい。キャプテンスタッフのアルコールランチです。そっか。ちょうどこっち日陰でよかったね。長官さん、ご参加いただきました。暑いよ。そして、ユナイテッドアワイちょうどよかったね。モックタオル。お疲れ様です。モックタオル。これ3個。ね。はい、協賛でいただいております。モックタオルめちゃくちゃいいんですよ。あれなんですよ。はい。インスタユナイテッドアワイさんのじゃないんですけど、僕はその風は気まぐれに曲がタイトルが決まってないはい。じゃあマギの鯛の夕焼けいいんじゃないですか。いいんじゃないですか。マギの鯛の夕焼けが道をオレンジに染める。今頃彼らはいつもの場所できっと何かやろうとしてる。前回のこと楽しみなんですよ。どうしよう。慣れた手つきで進んでいる俺ら人たちが早くもやっと目の見えに手を伸ばし
でした。それからもよろしくお願いします。ああ、来ました。これからですね、午後5時からで、午後からですね、抽選会を行います。それまでですね、まだショップ開いておりますので、前後まだ、つい先に到着した方とか、いつも先に行っちゃうパターン。そうそう。まだまだ、やっちゃってください。この機会に、どうですかどうですかフェニックス大丈夫商品手に触れてみてください。いい笑顔だ。この後、いい笑顔。午後5時頃から、幸せ抽選会になります。じゃあすいません。各サイトでいただいていいですか？お過ごしいただければと思います。心と書きます。心と書いてください。辛いは僕苦手なんで。いただきます。いただきます。行ってきます。バルマ。ありがとうございます。ありがとうございます。これ酒場までたどり着けないんじゃないかな。だから言っていいですか、奥さん。青の時間通り越して真っ暗です。抽選会でね、皆さんね、結構ね、3週目いきますよ。3週目。3週目も来たね。いや、結構ね、みんな当たって、僕はバゴン、焼きそばバゴンとセンスが当たったんですけど、それでもうね、楽しくなっちゃって、真っ暗です。すいません。マギノ隊の青の時間はなしですね。すいません。もう、楽しんでいきます。申し訳ないです。2回目当たってない方いますか？2回目当たってない方、どうぞ。ちょっと前に持ってってください。2回目。何やってんだよ。さすがだ。さすがだからさ。いいラッキーバンバイいいラッキーバンバイ。いいラッキーください。あれ受け取る側がいないのかな。今悩んでます。中村さん悩んでます。言ってしまったけど中村さんです。中身は中村さんです。佐々木ちゃんじゃないですか。佐々木ちゃんじゃないですか。いや、俺と彼女。ごめんごめん。いろんなところに彼女いるんで。佐々木さんの彼女に横に彼氏がいる。いいっすね。いいっすね。おーい。来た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 。よっしゃ。やべえ。来た。おいおいおい、2メーターどころじゃねえぞ。SNS などでハッシュタグフェニックスアイズ。おーい。やったけーというかやばいな。ここに飲もうとしてる。イエス。皆さんここで飲もうとしてますよ。ここがフェニックス酒場です。そう、フェニックス酒場はね、ここで飲みますよ、皆さん。暑い？大丈夫？気をつけてね。少年気をつけて。少年やばいぞ。お父さんの写真撮影中。そっか。撮影だったらしょうがない。じゃあお父さんも一緒に。危険だからね。気をつけてね。いやー、あったけえなおい。殺犬もう消防士みたいだね。やべえやべえやべえ。動画じゃわかんないぐらい。だね。いや奥さんわかりませんね。いや最高だわ。家がこうなってる。おさむさんショートカットに見える。なんか背中にあった。かっこいい。ちょうだいよ後で。わかったわかった。めちゃめちゃかっこいい。濃い裏がやりすぎやろ。いやすごい。あれだフェニックス。
さきちゃん、最高です。隣にいるおさんののがいてある。幼いさんにおさんって言わないの。幼いさん、一緒に立って。いくよ。はい、来て来て。いや、はい、いくよ。いっせーの、はい。たまりません、たまりません。今日はお願いします。ありがとうございます。めっちゃ可愛い。最高です、最高です、最高です。本当にやけど気ぃつけて。じゃあ飲みますか。この辺のニコルや。ああ、そうね。いや、じゃあ。おさむさんって言う。当たり前じゃないですか。もう、じゃあ皆さん乾杯しましょう。まだ来てなかった。ごめんね。行きましょう。じゃあ、お疲れ様でした。乾杯です、乾杯です、乾杯です。お疲れです。これが赤坂のね、やったよね。よっしゃよっしゃよっしゃ。いただきます。俺の相方どこ行ったのかな。まあいいや、いただきます。どうしよう。まだ今飯食ってる動画を撮ろうという。じゃあこっちで外します。いいですか、すみません。朝で今記念撮影を始めようというところなんですけど、ちょうどお湯入れちゃったんでご飯食ってます。で、群馬会の旗を今みんなで撮ってくれてるという。すみません、いただきます、いただきます。行ってきます。うまっ。じゃあ今そこで食って一回集合写真撮りに行きます。すいません。はい、申し訳ないです。いや、行かないと。やべえ、みんな集まってる。やべえ、本当に行かないとやばい。やばい、りーちゃん行くよ。行くよ、なんか説明してるよ。やばい、やばい、行こう、りーちゃん行くよ。早く行こう。行かないとやばい。やばいやばい、みんな集まってる。なんか説明してるし。どんな感じなのかな。さすがすみません。どうしようかな。一番前持ってっちゃう。俺が撮ってるっていうね。すいません。いや、これはやっぱりね、やっとかないと。やっていきましょう。俺入んなきゃダメだね。燃やすんだよね。ゆうしさん、これがフェニックスです。嬉しいです。終わらないっていう。いつ終わんだみたいな。帰れないじゃんっていう。いや、じゃあ俺も薪持ってきます。藤さんも薪持ってきた方がいいよ。皆さん気になっていたこの試作品のフェニックスグリル3枚ひどこの 0.3 ミリ、もう分厚いんですよね、と比べてね。初代のやつ、穴開いたやつの見せましたけど、やっぱりね、すごい丈夫だし、丈夫だしって1回しか使ってないけどね。これはね、なんだろう、信頼性がある感じだね。これ試作品にするのはもったいないなって感じだな。畳んでもね、従来のものと全然変わらないんで、いや、この
いや耐久性はやばいかもしれないね。で風防代わりにねするのもちゃんとまだ穴とか加工もすればね穴しかないけど、いやこれは相当いいのを赤坂さんにプレゼントされた気分だね。いやこれはもっとどんどん使っていきたいと思います。やっていくよ。藤井さん全く取ってないよね俺らね。飲んでましたただ飲んでたね。いやそれがいいと思います。最高だったね。オッケーありがとう。また来ます。絶対ね。俺動かないから。もうねやっぱり、握手した時の圧ね。圧がいいんですよ。そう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 。圧がね人とかそう遠慮されてるなってなっちゃう。ね、もういきなし握ったからね、痛かったからね。最高でした。最高でした。はい。ありがとうございました。後日談はそれぞれだ。それぞれね。動画でそうそうそう。ありがとう。です。赤坂さん。今撮ってます。まだ真ん中でやるんでしょう。俺撮りますよ。またやるの。エンディング撮るんですか俺。俺も撮ってた。早回しでね。ああいいっすね。いいっすね。編集でなんとか。はい。しいたけ邪魔すんなよ。はい、いかがでしたか。おさむさんのフェニックスライズファンミーティング2025、9月27でしたね。2日にわたってやってきましたけども、最高としか言いようがないです。なんだろうな、もう藤新さんに限らずね、集まってくれたみんながね、すごくて、気持ちいいね、本当に気持ちいいフェスでした。たまんなかったっす。いや、一番本当にね、感謝したいな、藤さん。いや、じゃねえな、三村さんもね、来てくれてね、みんな来てくれて、本当に、いや、1年前から話は出てたけども、最高のフェスができたと思います。いや、それしか言葉が出ないね。たまんなかったっす。マジでたまんなかったっす。いただいた焼酎もそんなに飲んでないし、全然ね、飲めなかったけど、ただ酔っ払って寝ちゃって、動画も全然撮れてないんですけど、皆さんもね、ぜひ参加してみてください。本当に最高としか言葉が出てこないんで、やっていきましょう。皆さんでね、楽しくやってこれからもやっていきましょう。それじゃあね、帰っていこうかな。いやー、帰りたくねえな。邪魔だよ。みんなして邪魔するよ。来たったよ。ありがとうございます。気遣っていただいて。皆さん、いや、どうしよう。カット抜きでやるけどね。佐々木さんも入らないですか。皆さん入りませんか。皆さん、残ってる皆さん入りませんか。俺ノーカットで全部これ載せるんで。大丈夫ですよ。ずっと回してるんで。やばい。いや、動画になるかどうかわかんないよ。いつものことだけど。こんなもんです。りんちゃん寝てるかな。大丈夫。なんで締めればいいかな。今もう集まってくれたのが最後に残ってくれた方なんですよね。もうみんな俺の大好きな大切な人たちばっかです。で、最高のフェスができたと思います。皆さん最高だったよね。最後です。よし、じゃあね、もう帰っていこうかな。カラスの焚き火、フェニックスライズファンミーティング、これで終わりにしたいと思います。
皆さんまたどこかで会いましょう。それまでさようなら。はい、作戦終了。帰還します。皆さん最高でした。ありがとうございました。ありがとうございました。動画になるかな。じゃあスタートからもう一回練習終わったんでスタートからやります。はい、じゃあ信号の土地の基礎、赤さんやっていきましょう。いつものメンバーですね。締めラーメンのメンバーで、土地の基礎やっていきます。よし。